皆さんこんにちは。今日はですね、ユニフレームですか。ユニフレーム焚き火テーブルの風のちょっと小さいバージョンが作れないかなと思って、チャレンジしてみたいと思います。こっちがガルバリウムって言うんですけども、ガルバリウムの 0.35 で、こっちがですねステンレスの板の 0.5 ミリ、これの、400の200ぐらいで小さいこの焚き火テーブル風のようなものが作れないかなと思って、これからやってみたいと思います。一応同じような形にはなったんですけども、足をどうするかなんですけど、これは足なんで、この100円ショップで買ってきた椅子、折りたたみ椅子ですね、これをこの切れの部分と下の広がり防止ですか、これを外せばこれはまるんじゃないかと思うんですけど、ちょっと切ってみます。なんとなくいい感じなんですけど、どうでしょうかね、こんなもんで。あとはこの押さえですよね、足の押さえ、これをどうするか、こいつをどうしてやるかですよね。ちょっと考えてまた作ってみたいと思います。ここまで組め
ましたので、苦労しましたね。ここまで組めましたので、あとはこのストッパーになる部分ですね。これは折り曲げて切って折り曲げて作ってみたんですけど、これを取り付ければストッパーですね。
こんな感じに収まりました。完成しました。なんちゃって焚き火テーブルミニですね。こっちがユニフレームの焚き火テーブルですね。これだけ大きさが違います。でもちょっとしたものを置くのにいいんじゃないかと思うんですけどね。